髪型はポニーテール浅木あさきです。あさきさん、はい、これからの時代って女性強くないとダメだと思いませんか？いや、そうですよ。もう女性が社会に進出する時代が来ますから。そうですよね、はい、だからあさきさんにも強くなっていただきたいなと思って。あ、なるほど。もうだいぶ強いですよね。本当ですか？もちろん。あ、じゃあもう今日の企画バッチリやと思います。あ、本当ですか？人類で一番最強の男誰やと思います？人類で最強の男、蝶野さん。まあ、蝶野さんも確かに強い。ボルト早い。で、人類で一番強い人はですね、僕が主に武井壮さんやと思う。ああ、確かに百獣の王だ。なので今回は武井壮さんにリスペクトした企画を持ってきました。もう、はい、今から浅木さんにくじを引いていただきまして、はい、そのくじを引いて出てきたお題の動物の倒し方を教えてもらう、そういった企画でございます。ああ、なるほど。できるできる。百獣の王2代目美里浅木、頑張ります。勝手に2代目襲名しちゃった。さあ、最初のくじを引いてください。はい、じゃあキリン。早速キリンの倒し方を教えてください。はい、キリンはね、基本的に私をまずよく見てるんですよ。舐めてるんですよ、向こうは。だから私もなんか全然戦う気ないですみたいな感じで、まず相手に潜り込みます。足長いから相手は。それで後ろ足から登って乗って、まずグイーンいきます。まずびっくりするじゃないですか。びっくりする瞬間に前足が上がって、おっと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 ってなるんですよ。そのおっとっとっとってなってる右足をもっとさらにギュインやって、ギュインやって倒します。もう倒れてるから、もうキリンこうなってるんですか。キリンがこうなってるから、私はずっと足を股を刺します。ギャーッつって、ギャーッつって、もうだからもう、あー、キリン VS 朝木、勝者朝木。さあ、2回戦始まりますけども、はい、くじの方よろしくお願いします。お願いします。こいつだ。おう、ゾウ。ゾウさん、あいつらまずでかいですよ。正面から来るんで、まだ逃げます。潜ります。でもあいつらだいぶ遅いので、もう一番遅いまでカットだったんです。尻尾、尻尾をギュイーンギュイーン。もうとりあえず泣くんですね。おー、パオーンって泣いてて、お尻いたたたたんやってる間に、また私が回ります。ゾウはこれでお尻痛いってなってて、左回りする。この左回りで来るっていうのは分かっているから、私は右回りで、また後ろに回ります。なるほど。そこで、右足から登ります。で、大きい耳。で、耳は噛みます。全部噛みます。痛いかーって言いながら、こっちも、あ、若干こうですね、こうですね。で、それでもう、耳とお尻がやられてるから、もう結構もう、半々期間とか、もう前どっちか分かんなくなってる状態だから、その時に滑り台みたいに。花を使って私は掴んでおります、はい、もうこれであれです。で、ゼワイ投げ。勝者朝木。3回戦いきましょう。はい、これだ。人間サイズの蜂。いやいやいや、結構強そう。あいつら飛ぶもんな。いや、でも舐めてもらってたら困りますよ。蜂、あいつら毒持ってますね。毒を驚かせて自分から破産させるっていう、そういうことで私はまずびっくりしてます。相手を威嚇します。毒が抜けるんですよ。びっくりしすぎるとね、はい、これにしみるんですよ。で、それで一旦そのだから毒は抜けましたと。でも針も太いですよ。そう、だからその針をまずガッて持ちます。持って、グリーンって言って、針を自分のお尻に刺して、お前、これ人間にいつも刺してるけど、このぐらい痛いんだぞ。で、それにまた自分で踊ります。その時に羽を後ろから回って、カッ、掴んで、シュッって、もうくっつけて、もう飛べないようにします。飛べない豚は？ただの豚。そうです。え、関係ない。豚さんだったら8秒はなくなるんですよ。もう食べなくなるから。もうだからもうむしろ食べられるという状態まで持ってきます。はい、ということでガスバーナー持ってます。で、炙ります。あ、バーナーいいですか。完食です。はい、ということで人間サイズの蜂は私の栄養分となりました。勝者朝木。いやー、よかった。いい運動した。ごめんなさい、逆に聞きたい、どうでした。はい、ということで今日は3匹の猛獣を倒しました。私、百獣の王、もし私に挑みたいよっていう人、出てこいよ。この動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録、通知アラームの登録をお願いします。次の動画もお楽しみに。水沢咲チャンネルでした。